これ2回目ですか？ 2 回目。よそではやられる。昔は軽トラね、軽トラのコロ付きのやつに畳引いてね、それで人の来ない山奥で水場のあるところでこれ前ね、原生林でジャングル状態で木が止まっちゃうもんね、なんか流木が。で、明け芋ね、種吐き出してるとめんどくさいから、ちょこちょこっと噛んで、味わって飲み込んじゃう。